つの奥さん妊娠してたんです。あいつって料理の細川です。離婚するから待っててほしいとか言ってたくせに、今日切迫流産で奥さん運ばれて、あいつ慌てちゃって。それって奥さんのいる人に踏み出したライライが悪いんじゃないの？乗り継ぎ君の意見なんか聞いてません。あいつがごめん、今どこ？すぐ来て。どこ？ここに呼ぶの。入院しましたマヨさんです。マヨさん。割と1万2000、CRT 3.5です。気持ちのないすごくとか、今は気持ちが息子の嫁果たしていいって言うと思う？気づく高すぎる。